昨日そういうイメージを見られて、うん、で今日こうやって動画を見てるんです。何か気づいてほしいみたいなメッセージを感じますか、ね、メッセージだよ。いや俺も感じたの。あと残りの二人のメンバー早く探すんで痛いところ疲れました。そのメッセージが伝わってくる。これは新たな何かが動き出す、ね、なんか始まりかね。これだってさ、すごくさ、見るだけでありがたいくない？普通に流してわーキラキラキラってだってさ、どんな小さい子だってわーいって走ってさ、うん、志田さんもわーいって走ってさ、パパに怒られちゃうので、パパお熱あるぞ。そう、あんまり冷めちゃいけんって黙って見てなさいって野球が冷めない子供たちって反応するでしょ。だけどこれ見たらうわすわーってすごそう、うん、ねそういうスイッチをね、うん、塞がれちゃったんですよね。そうみんながこれ見てさ、なんだあいつらイカサマちゃんな、いい加減なことをして俺らが生まれた悪魔のようなさ、見た目は悪魔ね、うん、俺らもねカエル、ダブルカエルって言われてさ、妖怪のようなあれだけどさ、実は違うんだよね。これすごいよね。だけどこれはだから、うん、まあ、親子にも言ってんだけど、こういうありがたいものを一つの DVD にまとめてね、皆さんに見てもらうっていうのもね、これはもう、もうとりあえずそんじゃそこらのありがたい、あれとわけが違うよね。本物だからね、作られたものじゃなくて自然界と奇跡が作り上げた神の意志によるあれでしょ、演出でしょ。これはこれはそうよ。ちょっと流してみようか。このキラキラの中にいろんな映像を出してくれると思いますんで、うん、これさ、このでっかいテレビに見るとわかるでしょ。わかりますね。ちょっと動かしますよ、コマ送りで。この携帯で見たら見えないんだよね、これで。ちょっとね、見えないんですよ。あ、戦術大社っぽい。で、もう次のコマに行くと、この方法は違うものになりますよね。そう、移り変わっていくんだよね、その見せるものがね。すごいよね、これね。軸の先を見せてくれてるのかもしれないね。これかなり長い間映ってくれてたんですよね。これあの、くるくると渦巻いてるね、回転してない。渦とテレビの、昔のテレビの操作線みたいな横のチャチャチャっていう線がいっぱい入ってて、ピラミッドみたいな感じのね、背景に、その部分だけのホログラムみたいなね、ホログラフィーっていうか、なんか遺伝子みたいな、白いのが飛んでくる。珍しいわけですよね。ちょっと様子変わりましたね。ちょっと3つ目がないですか。こうやってみんなこうやってね、自分でこうやって撮ってってさ、こう会話をしだして、でこの中にこの書かされたこういうものを分析してさ、いろいろ見ていくと、次行くものを教えてくれたりとかしてると、次に進む道が分かるんだよね。水神様だよね。いや、これ螺旋と描いてるかな、うん、遺伝子の意味があるのかな、うん、螺旋かなり長時間出てくれました、ね、うん、これはすごいね。なんかその白い飛んでるのはね、妖精的な飛び方だよね。そうですね、大きいのがキラキラっとこの上に外れてるのもあるけど、結構あるこの集まりみたいな感じですね、うん、丸い大きなのがその渦の上に一コマだけ、うん、が出てますね、うん、そしていきましょう。ここら辺からもボーンと出てきたよね、こうやって ね出てきましたね。この渦以外のとこもやっぱりビュンビュン飛んでるんですね。そう、妖精の集まりみたいな感じだよね。ここから光が上に行くね。
固まってる、うん、もっと固まったね。うん、でも消えたんでしょ。あ、これは太陽をちょっと撮ってみようっていう感じで紫もまた出て、うん、出てるね。結構濃いでしょこれ、うん、ちょっと太陽を取りまして、もう取ってくれた、まあ、ここまでですね。ことはい、はい、次は何。チャンネルはこちらから。